ワーホリ興奮ね、エンデスセンスがね加わったということで、最大のね目標である J1 昇格を目指し一生懸命努力いたしますので、応援よろしくお願いします。どうも中堅です。今回の動画ですね、ヴァンフォーレ甲府にね、さっき栃木 FC でねプレーしていたメンデス選手がね加わったということで、こちらのね件について皆さんにねお伝えしたいなと思います。まずね、このメンデス選手のね紹介をね軽くしていきたいなとは思うんですけど、ディフェンダーのねメンデス選手はですね、現在25歳でね、ブラジル出身で、身長がね高いですね、非常に高い190センチのね大型フォワードで、で2015年の9月からですね J2 のね金沢、スウェーデン金沢ですね、でそこでプレーした後に2017年8月からね J3 の栃木、現在は J2 ですけど、このね栃木 FC でねプレーしていた通算成績なんですが、 J2 通算16試合2得点で、 J3 では通算11試合に出場と、クラブを通じてコメントの方が発表されております。ヴァンフォーレ甲府のね一員となり、とても嬉しく思います。チームの戦力になり、最大のね目標である J1 昇格を目指し一生懸命努力いたしますので、応援よろしくお願いします、共に頑張りましょうとコメントしたっていう。このメンデス選手がですね加入する噂とかも全く僕は耳にしなくてですね、僕が疎いだけなのかもしれないですけど、ふとね携帯を見て記事を見た時に、え誰って思いましたけど、ちょっと携帯で細かく見てたところ、昨年栃木でプレーしていたんだっていう、なんかそういうブラジル人のディフェンダーを取るのが久々な感じする印象が僕の中ではあるんですけど、ぜひねこのメンデス選手ね早くねチームにフィットしてほしいなと思います。 J1 昇格したいってね個人も言っておりますので、今年こそはね、今年こそは本当に念願のね J1 昇格みんなでねしたいなと思います。はい、190センチということは長身で、まあ、空中戦は強いですよね。このね過密日程のね J2 リーグの中、コンスタントにね試合に出ると思いますのでね、早くね甲府のサッカーに慣れていただいて、チームの勝利に貢献していただきたいなと思います。メンデス選手期待大でございます。僕自身本当にね頑張ってほしいなと思います。もうこれしか言えないですよね。あとはね早くね試合で見てみたい選手の一人ですね。はい、というわけで今日の動画はここまでとなります。皆さんコロナにかからず、まだね感染者は高いですね。僕自身ね実家に帰りたいんですけど、家族から帰ってくるなと言われて、今帰りたいけど帰れないみたいな状態ではありますけどね、ぜひねコロナにかからず感染予防の方をねちゃんとしていただけたらいいなと思います。さあ今日の動画ねここまでとなりました。皆さんご視聴ありがとうございました。